技能実習生の女性が妊娠をして、それは死産だったらしいのね。それで、そのね、赤ちゃんをね、自宅で産んでるのね。病院に行けなくて。で、それが死産だったから、箱に入れて、そういう自宅で出産だから、誰も助けてくれないから、もうヘトヘトになっちゃって、もうそのまま一晩ね、寝ちゃったのね、その女の人は。そしたら、一晩放置してただけで、死体遺棄っていうので、有罪になっちゃったのね。あらまあ、ひどいでしょ。ひどいね。なんでそういうことが起きたかっていうと、技能実習生っていうのは恋愛もダメだし、ましてや妊娠とかそういうのもしちゃいけないっていうね、ことは言われてるのね。それは人権無視やね。そうそうそう。だけど、労働できないようなことをされちゃ困るっていうので、妊娠したらもう強制帰国。だけど、ベトナムから来てる人たちとかは、もうすごい100万ぐらいの借金を背負ってるから、そんなね、簡単にね、国に返されたりしたら困っちゃうわけよ。だから、しょうがないから、その妊娠を隠してたんだけど、もうどうしても出産せざるを得なくて出産したんだけど、死産だったと。で、どうやって埋葬したらいいかわかんないし、もちろん誰にも相談できなかったし、箱に入れた後、追悼するようなお手紙を、その箱の中に入れて、死んじゃったんだけど、赤ちゃんの名前をね、考えてたんだって。それがね、有罪なの。かわいそうね。パパ泣いてる。泣いてる。結局日本のためにもさ、ならないのにさ、そういうなんか付け焼き刃的なさ、もう奴隷労働者入れればいいっていう風なんでさ、入れちゃうからさ、日本人の賃金も上がらないしさ、機械化も進まないしさ、はじめはさ、技能実習生っていうのはさ、中国人が多かったみたいなんだけどさ、中国は今なんか賃金上がってるからさ、ベトナム人が今多いんだって。だけどベトナムもさ、経済上がっていけばさ、次はどこの外国人が安く使えるかみたいな感じになっちゃってさ、そんなことしてるし、日本の賃金が一番低くなっちゃってさ、日本人がさ、外国にさ、出稼ぎに行かざるを得ない状況になっちゃうんだよね、このままだと。そうだよね。こんな時にさ、こんなひどいことやってたんだったらさ、日本人が海外でいじめにあっちゃうよね。そうだよ。あの時どうしてくれたんだみたいな。そうそう、そんなのさ、これこのままさ、黙って許していいのかなみたいな感じでさ、思っちゃうんだよね。いや、許すまじでしょ。今ならね、まだいろいろね、間に合うからね、積極財政に転換してね、経済を立て直してね、日本人もいろんなところで働けるようなことにしないといけないんだけど、だって日本人で失業してる人いっぱいいるんだからいっさ、ぱいいる。まあ、日本のさ、経済のさ、失敗をさ、外国人に負わせてるってさ、実質奴ひ隷だどよい。ね。そう、奴隷なんだよ。で、日本人も奴隷にしていく可能性があるんだよ、こんなことやってると。だからさ、ほんと許せなくてさ、これはさ、やっぱり声を上げなくちゃいけないのかなと思ってさ。